iPad の標準のメモ帳小技4選。1つ目はホーム画面の右下から真ん中に向けてスワイプするとクイックメモが出現します。閉じたものは標準のメモのアプリに保存されます。続いてメモ帳の小技2つ目、標準の設定だと最初の1行目がタイトルという扱いになって文字の大きさが本文の文字の大きさと不揃いになってしまうというのがストレスだっていう方は、設定のアプリのアプリからメモ帳の項目を開いて新規メモ開始スタイルというところですね、ここがデフォルトではタイトルになっているところを本文にチェックを入れておくと最初の1行目から同じサイズで文字を入力することができます。メモ帳の小技3つ目、自分で、ね、書いたメモをですね PDF のファイルで実は書き出すことができます。上の共有ボタンを押してからプリントを押します。するとねプリント用のオプションが出てきますが、用紙サイズとねプリンターの設定が出てくるんですけど、ここは何も変えずにまた共有ボタンを押します。そうすると PDF の書類としてファイルに保存することができます。こんな感じでちゃんと PDF としてファイルが保存されておりました。標準のメモ帳の小技最後の4つ目、Apple Pencil を、ね、使っている方であれば iPad がロック画面中、普通はパスコードを入力しないとホーム画面が開きませんが、もうロック画面中であっても Apple Pencil で画面を叩けばこの通りメモ帳が開きます。もちろん書くこともできます。パスコードを入力しなくてもロック画面からいきなりメモ帳の画面を開くことができるので、ぜひ皆さんも試してやってみてください。